負けたくないですよ。なんか一回に負けたのはなんかね、悔しいですよ。そうなんですよ。負けてる気がするんですよね。なんかね、認めたくないんだけど、力は綺麗だなっていう。いやいやいや、無理ですよ。無理。無理ですよ。ボランティアに行くぐらいはできますけど。無理
なんでなの？しかもね、僕をあげないのに金がないのかな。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 
上手やな。朝顔っていう感じ。
歴史的にそうエルバーの戦術をやりたいけど昔はどうもすみません、ありがとうございました。あれはさ、でっかいのそうですよね。そうですよね。音が聞こえない、やっぱりこう。的はまあそうですね。合ってますね。すごい開けます。あれが松戸です。なんかもっと大きく見えたイメージがありますね。ちょっと近い。あ、でもすごい。長いです。もう最後みたいにやってますね。ね、スタートで、あとポンポンってやる。夏ですね。なんかそういういろいろこうあれはもうどこですか？桜向こうで。ちっちゃい。ああ、そうですか。そうです。あ、これ手紙の手が。金がある。あ、手紙なんか。あと桜。すごい。あれでも手紙がだってすごいじゃない。ガラッと変わってますね。ああ、本当だ。あ、本当だ。いや、車ないです。ちゃんとね。